愛と正義のセーラー服美少女戦士セーラームーン、月に変わってお仕置きよ。セーラームーンが欲しいんじゃー。ということでやってきました、中野ブロードウェイの4階。イエーイ。ここの近くに生まれたために、そしてここに小さい頃から通ってるために、中川翔子の人生と脳みそが出来上がりました。でマンダラケさんがなんと許可をくださいまして撮影できることになりましたので、ちょっとセーラームーンのものをいっぱい見に来ました。はい、倉庫を借りてるんですよ、オタクとして。そこにムーンスティックとかなんか何本も持ってるんだけど、あると買っちゃうんですよ。てかいるじゃん、もうこのピンクの世界。はい、今日は、中野ブロードウェイの中にあるマンダラケさんにお世話になるんですけども、ありがたよ。中川さん、さっきスタッフの方からの目撃情報で、今回の中川翔子お世話になりますってお話をしたら、中川さんいつもこちらの方でテンション上がってるんでって言って、今ここを案内されました。認知がされるほどに異常行動して生きてきたっていうことで、すいません、中川翔子ぶれません。はい、そしてですね、今回マンダラケさんの方から、中川翔子が YouTube ロケに来るということで、中川翔子ホイホイを箇所箇所に作ってくれました。え、これマンダラケさんのスタッフさんが中川さんのためだけにショーケースをところどころ入れ替えております。困っちゃったな。さあ、では早速後ろご覧ください。まず中川さん見慣れた光景だと思います。ちょっと待ってください、この3つさん、このライトの変装ペンの3連星やめてもらっていいですか。本当に欲しい。状態によってちょっとずつ色が違う。しかも一番最初のやつかな、セーラームーンは無印の時って変身じゃないんですよ、変装するんですよね。で初期しか使われなかったってこともあり、このデザイン、これが傘になる瞬間もあったりとかして、そのデザインが天才的に可愛い。な、待って、この後ろ箱付きのやつ2万2000円だって。でもライトがまだ光るんだ、すごい。わー、これ懐かしい、美少女戦士。これみんなと連絡取り合うやつ、推しのセーラー戦士のところに色変えられるんですよね。ちなみに高木さん、結局推しは誰なの。誰でもいいです。誰でもいいじゃないでしょ、誰なの。いい、水色の子が。男は結局セーラーマーキュリー、なぜ。ハッシー推しは誰なの。僕ビーナスです。あれ、アミちゃんじゃないの。へえ。で、カンナさんは誰なの。ショコタンです。いや、じゃあいいか、誰なの推し。レイちゃん、あ、分かる、最近レイちゃん分かる。中山さん誰。僕もビーナスです。ここに来て美奈子ちゃんが盛り返してきました。ちなみに誰推しですか。セーラーマーキュリー、ほら、なんで。ちょっとごめんなさい、ムーンスティックのね、なんかさ、逆にだよ、逆になんかこう箱と全部完璧っていうのもいいんだけど、逆にリングかけみたいな、そういうの燃えない。なんか誰かがさ、保管中にさ、なくしたんだけどみたいな、そういうのなんか歴史の年月の感じてエモいみたいな、逆にこの掛けがエモいみたいな。え、すごい安いと思います。だって箱がすごい綺麗じゃないですか。これムーンスティックって、こちらにある幻の現像石の中身の現像石を刺すと音が変わるんですよ。だからこれはセットで買わなきゃいけないと思うんだけど、ちょっと待ってください。マホラシの現像衣装の付属品も全部ついてるのが3万800円です。ブランド品買えるね。ブランド品より欲しいね。どうしよう。あー、ピンクのネイルブラシか。欲しいな。あ、こっちだったら1万6500円。こっちは2万7500円。あ、これ海外のやつでは？海外版。カレードモンスコープも箱はないけど中身だけ持ってますね。中川さん。はい。店員さんが早速勝負にかかってます。ケース開けてくれるそうです。頼んでないのに開けちゃう。恐ろしい。ありがとうございます。大人になってからのセーラームーン世代を、働く女子たちのお財布を直撃するいろんなアイテムがすごい出てるんですよ、ずっと。でもこのね、オリジナルのこの時代がね、たまらん。クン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 、セーラームーン、匂いがいい。あー、やばい。90年代初頭の匂いなんだ。え、これなんだ、プリズムタイム。中田さん、ちなみに店員さんの声で触っても大丈夫だよ。これさ、なんか謎なんだけど、こんなのあったんだ。このサイズの、しかもネックレス、失礼します。プリズムタイムっていう名前のアイテムがあったの。あ、胸に装備できるようになってる。失礼します。あー、これ初めて見た。魔法の呪文が書いてある。かわいい。永遠に一番かわいいから、どうしよう。テクマクマヤコン、テクマクマヤコンってやつですか。違います、それはそれで高いんです。それはそれで丸いのと四角いのがあって、四角いのはリングが3つ入ってて、そのリングが欠けてるのがあったら燃えますよね。冒頭3秒ぐらいしか話しないです。あー、セーラースイングセットになってくれてる。カードの限度額って大丈夫なのかな、私。うわー、すごい。中田さん、ちなみにここまだ1店舗目の1区画目なんですよ。
ねこれ分かります？ちょっとの違いちょっと聞いて、これチビウサがさ変身してセーラーチビムーンになるじゃん。これピンクムーンスティック、こっちが初版でこっちが後に再放送された頃に復刻したやつだから箱とかちょっと違うんですね、作り直しされてて。これなんですよ、結局一番高いのこれ、ツインリプロット。今でこそさ、ウラネプはさ、ウラヌスとネプチューン、ウラネプは尊い思考みたいなさことになったけど、時を経てそうなったの。当時は新しすぎてなんかすげーっていうのは分かったけど、今のような大正義みたいな存在というよりあんまり作られなかったからすごい高いんですよ最初のよ。あーこれね、あエターナルムーンアーティクル箱のやつ持ってない。でこれさ、ツインリップロットじゃなくってさ1個ずつのやつもないですか？1個ずつになってるやつもありませんか？ツインでしか売ってないでしたっけ？アームはちょっと待って、売り切れた。ほら分かって。ちなみにおいくらだったんですか？箱付きだとだいたい今3万から4万、リップロットはあったら買っといた方がいいの、分かる？あのエルメスのバーキンみたいなことなの。持ってれば上がってく、上がってく、上がってく。だってもう二度とあの頃は来ないのだから。あー星空のオルゴール可愛い、懐かしい、しびれる、無理、回るんですよ中が、月が可愛いですね。2万2000円だって安くない？箱として盛り上がってる途中申し訳ないですけど、あのまだ1店舗目の1区画目であのもう30分ぐらい経ってるんですよ。一歩も歩いてないですよ。他にも店舗いっぱいあるので、そろそろ次に行ってもいいですか？これだな、あー可愛い、うわーいいな。これムーンスティックに刺してみ、音変わるべ。やばいぞ。中身それだと足動かしてもらっていいですか？ここで反復横跳びしてるだけなんですけど、これ持ってる、これ。さあ中さん、はい、あの本当に時間がないんで次に行きましょう。なんで時間がないのよ。あとこの後仕事入ってますからね。それはそうとして、これは大変だ。日本語になってませんよ。そうですね。お邪魔します。もう果てしないじゃないですか、プリキュアのやつが始まってしまった。あすごい、スイートミントのオルゴールが未開封ってどうかしてるぜ。うわー中華のエパネマだ。これ島崎和歌子さんですよ。えオールスター感謝祭のめちゃくちゃ分かりやすい、めっちゃ分かりやすい。うわーうわー持ってたこれ、うわ今なんかもう思い出吐きそうになった。これやばい、うわうわムカムカパラダイス、なあこんなのが、恐ろしい。うわエンジェルデイジー、ひなぎく、声優さん誰でしょう？宮村優子さんでした。エヴァのアスカの。さあ中川さん、はい、続いての店舗に行ってみましょう。あマジマジョピオーズですよ、私の推しの。困りましたね。うわしおりちゃん可愛いね、ちっちゃいね、しおりちゃん。ガールズガールズのヨウカちゃんですよ今の。中川さん、もうここの1店舗でもう1時間ぐらい経ちますけど。あのさ、こんな綺麗なのに1万1000円って安くない？いいなぁ。長さん次行きます。橋向かいが痺れる気がします。そうかもしれないけど、だってさ、ここ魔法少女シリーズ の世界だよ。どうする？長さん早く、もう、うわぁ。はい、じゃあもう画面強制的にカットします。なんで、てか勝手に画面切んな。大事な話をしてるの、大事な話しかしてないの。移動したら恐ろしいことになってるんですけど、大変です、書籍の世界。これさ、聞いて、講談社のちょっと講談社のテレビ絵本美女神セーラームーンシリーズ、これ全巻セットは相当もう仕上がった分かり手の富豪のお宅のおじさんが買い占めてたんで違いないやつなんですよ。これ全巻セットってどうかしてるんで、しかもね、講談社のテレビ絵本の時にだけ活躍する作画の絵師の人なんですよ、この人。この手の描き方が癖があって、この人がずっとこの絵本とか塗り絵を担当してる人なんだけど、ほらこの人でしょ。待って、このさセーラームーンの原画集セット、なんとお値段55万円。だから画面切んなって、本当に大事な話をしてたの。ていうか今ちょっと聞いて、大変大変、この棚が大変です。アニメージュアニメディアで大変なことになっています。ね、これさ貸してこのあ反射して、このニット着て寒がってるアメちゃんですよ。これズームどうすんだろう、可愛いですね。そしてこの伊藤さんの作画がね、後にすごく可愛いってなって、丸っこいんですよ。ちょっとカメラマン、カメラ奪われると仕事できないです。この絵を描いたのはただの和子さんですね、無印の作画監督の。うわ
アルテミスが甘えてる表紙。カメラ返してもらっていいですか。なんで仕事がなくなっちゃうんです。で私なんかどうでもいいからこっちなんですよ。初めて見た。本当にこちらの陳列も本来はもうちょっと違ったんですが、中川翔子用に置き換えていただきました。キーわー、高田明美さんの書き下ろし。うわー、えあ、これ買わなきゃダメだ。竹内直子さんが対談してます。この本たち全然持ってないから、これちょっと買った方がいいですね。これダメだ、買います。すいません。これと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 、はい、これとこれとこれください。だったらこれもください。ジェラム絶滅。ちなみにこれもください。はい、じゃあちょっと現金で買ってきます。ありがとうございます。実に中野ブロードウェイらしい買い物とお値段と重さでございますね。あれ、ここって前はアイドルとかでしたよね。やめた。うう、アイドルやめてセーラームーンになっている。大変だ。仲良しだよ当時の仲良し。ルンルン、この表紙覚えてる。キーン、ガタガタ。うわーうわー、これやばいね。やばいでしょ。93年、これ買った方がいいな。これが買った方がいいやつだ。これゲームギアバージョンのセーラームーンのポスターですね。劇場ポスター、劇場ポスター。1650円、安い。660円。どこがしゃくれてるよ。うセラミュ、セラミュですよ、セーラームーンミュージカル。次行こう。うん、次行きますよ。まこちゃん、すいません、これをください。こちらですね。いい買い物だ。かわいい。分かりて分かりて、やばい。うわー、ここで一応やらして、一応やらしてくれ。よし、満足。何これ。あ、これキューポットのコラボだとか、アナスイコラボ。これミュージカルの黒木マリナさん版の時のですね、カチューシャマイク。これなんだ、もう私も知らないものがあるの、すごくない、セーラームーンに関して。では中川さん、はい、最後です。右側をご覧ください。やばやば、カードじゃん、カード出すのお店じゃん。あ、ダメだ、私カードダメなんですよ。カードはダメですね。カードはうわー、うわー、この下敷き何これ、かわいいな、めちゃくちゃ。ちょっと待って、これカードやばい、カードはね、やばい。語彙力が下がってる。カードやばいしか言えない。うわちょっと待って、なんか喋ってもらっていいですか。カードはダメだ、カードやばい。これ買おうかな。でもこれ買います。すいません、これ買います。はい、これ1000円だから買っとこうかな。こっち1万円か。すみません、これと、はい、これ。うわー、すごっ。うわー。はい、大丈夫です。やべえな、カードのお店あったんか。これもお願いします。あれないですかね。あのメッカ原宿のクリアの下敷きみたいなやつ。あります、ね、あれ見たい、ある、やべえ、ごめんなさい、これもください。はい、これ学校で使えないじゃん。これでっかいな、でっかっ、でっかっ、いくらでしょうか。4万5000円でした。メッカ原宿って原作のグッズがクリアの下敷きになったりとか、そういう感じのお店が当時あって、で全部グッズのセンスが良くて、これすごいじゃん、めちゃめちゃセンスいいでしょ。だから評価が高くて、実物がこんなでかいってちょっとびっくりですね。うわ、欲しいな、これ欲しいな。悩んでる。
これ第1回人気投票の時に書き下ろされたイラストが下敷きになりました。可愛いですね。ちょっと待ってハッシュちょっと待ってハッシュめちゃくちゃ可愛いね。うわ悩んでる。4万5千円おいおいマジこれガチで欲しいどうしようどうしよう。出た今人生で一番悩んでる。ねでもさ私セーラームーン好きじゃん。買っていい？下敷きとカード出すをカードで買いますか。じゃあ買います。メッカ原宿のもう多分文化遺産なんですよこれ。誰かが守らなきゃいけないっていうその担い手に立候補しようと思います。ダメだこれ買おう。これもください。これは鳥獣戦隊ライブマンが始まるぐらいの時に後楽園園地の野外劇場のヒーローショーに入る人だけがもらえるやつ子供だけがもらえるやつ。ほらこれ珍しくだいたい横にこうやって並んでるんだけどライブマン3人だから縦だったんですよねっていう。これもください。ダメだドラクエ5のなんか下敷きもうやだ下敷きダメだ私。ガッタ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 。あー100万超えたカードでついに米表の封印が解かれる。もう一発で大丈夫。はい、はい、ありがとうございます。いやでも何も間違ったもの買ってないですよね。ありがとうございます。いや中川さん買ったね結局。重いしやばい。これはもう全中川翔子の細胞が買うしかないと叫んでしまった結果こうなりました。トータル8万ぐらいそうまあ言ってますよね。お金の使い方ってこういうことなんだと思います。正しいお金の使い方はねいやでもいいんですよ。はいということでさっきのドラクエの下敷きやばくない。これだってさマップも載ってるしさビアンカの呪文まで入ってるよ。何の時間だよということでですね、大満足な爆買いができました。やっぱり私の爆買いはこういうことだなっていうのは改めて感じましたので、これからもぜひよろしくお願いします。またね。右手が折れそうです重くて。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。